羽と呼ばれているものにリボンを差し込んでいったりとかして作っていくんですけど、引けて大丈夫ですか？はい、そしたらですね、この羽が、右側の羽が上に乗っている状態で揃っていることを確認して使ってください。はい、ここはあんまり浮かない方が完成で綺麗にできるので、はい、後ろ側はちょっとずれても大丈夫なので、こちら側がひだが均等に綺麗に作っていれば問題ないです。じゃあこれを一緒ぐるっとやっていきます。はい、ちょっとくらいよく見たと後ろ側は大丈夫です。はい、逆に短く伸びすぎると取れちゃうので、ちょっと羽からっていけるぐらいかなっていう感じで、はい、同じの日曜日、30日ですね。そうなんですよ。100件かロフトにあるかもしれない。ギリギリで切っちゃうと後ろでシュラする分が足らなくなっちゃうので、羽1枚分残してくれます、ね、ちょっと羽一番どれくらいか分かりづらければ、隣の羽を合わせてこんな感じで取ったんで、ここの山並みで切ってもらえますか。はい、それでこちらで切れるかなと思います。はい、で今切ったところがここないんですね。で、繋がってるのがここの最初の上の所のここなので、この上だけをこう引っ張るような感じで、スランと抜いてもらえると。はい、OK です。そして、このところを、ここの線で折って、次の左に隠してっていう感じにすると、きれいに切れるので、ただこれだけだとずれちゃうので、ここに両面テープ貼ってもらって、押さえて、隠した後にまた両面テープ貼っていって、止めていきます。はい、ここに両面テープ、こちらと、こちらを使いください。あ、シールだけなんで。で、貼れたら、反対側もこれを貼っていきます。こんな感じですね。
ね。またあの小さいプロジェクトまた上に乗せるのがそこは。はい。で貼れたらもうそれがずっとしてるから。真ん中の部分がちょっとロゼットメーカーもリボンは何もないところなので、ここを押さえてもらって、そこ真ん中を押す。で外側を持ってもらうとこっちを引っ張る感じで。途中まで行くとスポンと抜けるのでそのまま抜いちゃってください。抜けてきたもうちょっとですね。はい、これで取れた。はい、それで大きい方完成です。はい、すごい、はい、できました。じゃあ今度小さい方作っていきましょうか。はい、で小さい方なんですけど、この短い方のリボン持って使っていくんですけど、ここの羽が乱れちゃってる部分があるので、ここまず直しましょうか。はい、そしたらですね、今度ですね、上に合わせるのに接触までここだったのが、ここの下の段になりまして、もうこの茶色い線が見えるか見えないかぐらいのところで隠しながらやってもらえる。はい、はい、でリボンの裏を見ながらやってみましょう。はい、これ向きとかありますね。あ、そうですね、逆の方がいいかもしれない。そしたらこっちを持ってもらった方がいいかもしれない。はい、あとは両方切り立てて、はい、であとはこっちの上で、はい、ここに押さえてあげて、はい、上をこう引っ張ってあげると、はい、ここが緩まずに、ここに後ろ側が調整できて、こういう感じで回ってこう下に回って下の方が好きです。はい。下の方が好きです。下の方が好きです。下の方が好きです。綺麗にできたので、その2つを一緒にしていきます。はい、で重ねるのにこちらのボンドを使っていきます。でこのボンドですね、ちょっと糸を引くボンドになっているので、手とかにつかないように気をつけながら、はい、やってください。で、つける場所なんですけど、こちらの大きいベルトなんですね。ベルトの部分全体に薄くしていくようにみんなに広げていく感じになります。はい、外れ出さないように少ない。ブローチピンつけてもらっても大丈夫ですし、この風にチェーンとかボールチェーンつけても大丈夫な、このパーツつけていこうと思います。はい、こちらの方ですか。私は今じゃあこちらを使っていただいて、まずですね、こんな風に三つ折りにしたパーツ作ります。でここに両面テープ貼ってもらって、2回折ってもらうと輪っかになるので、余ったりはここでカットしていきます、うん、はい、それで遊ぶ、そうですね、この感じでこうやってもっとギリギリ抜いても大丈夫です。
とはもう飾りと、とかチェーンとかパーツとかつける感じなので、ありがとうございます。なんか気になるのもどんどん選んじゃって。あ、でも色変えるか。そうですね。こっちもあるので、こんな感じで。もしあの向こうで下につけるような。可愛い。この音符すごい、猫になってる。肉球、肉球すごい。かわいい。耳。馬だもん。合わせる。向こう持ってくとなんか違うかも。うん。ここに戻ってくるから。確かに。ちょっと羽も一応持ってこうかな、じゃあ。はい。いろんなパーツありすぎて、なんか着けられない。着けられないし、楽しい。見てるだけで。気分上がりますよね。そう、テンション上がる。かわいいですね。すごい。そうか。とりあえずなんか水色のキラキラしたやつを一回全部合わせてみて考えます。ここでも
ボアは販売してます。はい。そうですね。あとネクロスのボアとか、こちらがあまりないので、はい。こちらは販売してます。こちらですね。はい。
最後の仕上げしちゃいましょうか。裏側がちゃんとキラキラですね。もしよろしければこちらでも写真撮らせていただきたいので、はい、サインとかってありますか。ありがとうございます。これに入れて、もっとか多分まだ乾いてないので、1日くらいそっと置いててもらえると、味に変わったので。